どうもケントです。今日はね日曜日でこのねフィルモアストリートっていうサンフランシスコのねジャズ街って言っても過言じゃないんじゃないかなっていうような場所に来てます。これジャズバーですね。でここでちょっとねランチをするっていうところから始めようかなと思います。とりあえずねここのねタピオカミルクティーのボバガイズっていうところにやってきました。なんかねなんかちょっとあの韓国系の人が多い街並みなのかな。だから結構ねここのねランチメニューが、なんか韓流な感じ。ちょっと後でちょっとあそこのメニュー見てみようか。何これ、ジャパニーズコーヒーコーラやって聞いたことないよね。なんか日本で作られたって書いてるけどみんな知ってる？なんか色ではあるけど、あこれがランチメニューね。これ見て、これトッポキをなんか揚げて、フライドチキンと一緒に出してくれんねんって。美味しそうやな。なんかいろいろ韓流のカフェの料理って感じなのかな。もう結構なんか美味しそうなストリートフードやね。でこれなんかヘルシーやな。僕これ食べるのやめとこう。ストリートフードこれ美味しそうね。後で食べてみよう。これ面白いね。マントーっていうのかな。お、これがこれ何？キムチライス。あ、これが親子丼。あ、この親子丼全く出汁が入ってない出汁なしの親子丼。まあこれはこれで食べれるけど、すごいテカってる。ミルクブレッドやって。不思議な食べ物。これもなんかちょっと食べてみよう。マントーってあるじゃないですか、なんか中国かなんか、まあ、これに練乳がかかってる感じ。おいしい。結構食べられてるけど、このトッポキを揚げたやつ、トッポキなのかな、よくわかんないけど、これを早速食べてみます。あ、ピリ辛でおいしい。わ、ここのボバガイいい感じ。なんかねランチメニューも揃ってる。フィルモア通りのボバガイね。でこの隣に、なんかね韓国食材屋さん、なんか、行ったことないから覗いてきます。おお、なんかこんなん売ってる。すごい、あ、チヂミこれ、あ、すごい、なんか揚げ魚とか、知らなかった、こんなとこあるの。キムチとかこういうとこも美味しそうやな。あ、ひき肉こういうのがあった。結構いい値段するな。こんなもんか。でも21ドルとか結構するね。韓国の大根とかさ、なんかいろいろあって、あ、これめっちゃ辛そうやな、これ。あ、シートがある。なんかいろいろ面白い。今日はあれやね、セントパトリックだよね。スイカとチャミなんかやって気持ちよさそうやね。今日あったかいもんね。プール日和すごい。もうカリフォルニア、北カリフォルニアも春が来たって感じ。ん？GoPro で？ I can put this underwater, right? Okay, ready?が楽しみ。お、帰った、天候がいた。こんにちは久しぶりって、昨日あって、まあね、え、何撮影すんの、マジっすか。何撮影すんの。英語講座
英語講座、あ、いいね。天候と英語講座いいかもしれない。じゃあ、この動画、メルリンチャンネル。天候ってね、すごい好評なのよ、なんてか。天候は、キャラが立ってるよね。はい、ということで今日はサンフランシスコにも春が来たっていうような動画でした。なんかね、ポカポカ気持ちいい。なんか今がね、22度やねんて。で、ロサンゼルスがね、もっと暑いらしいから、ちょっとロサンゼルスマラソン大丈夫かなとか、ちょっと心配やねんけど。まあ、それで、あとね、メディリンと、天候が英会話動画撮影してましたんで、それ僕まだ見てないからね、楽しみやなと思うんですけど、皆さんもね、ぜひとも楽しみにしておいてください。リンクをね、こっちかこっちかなんかに貼っててると思いますので、この動画の後にでもご覧になってください。はい、以上です。いいねよかとチャンネル登録お願いします。それではバイバイ。